iPhone で撮影した動画を楽しみに再生したところ、音が出ない、そんな経験はありませんか？せっかく iPhone で撮影した思い出の動画も、音が出なければ楽しさ半減ですよね。もしかしたら、それは動画ファイルの破損や iPhone の故障が原因かもしれません。今回の動画では iPhone などのスマホで撮った動画に音が出ない原因と解決方法を詳しく解説していきます。パート1、iPhone で撮影した動画の再生時に音が出ない原因。原因1、誤ってマナーモードに設定してしまった。一部のアプリでは動画の音も消音されるため、マナーモードが原因で音が出ないことがあります。原因にマイクの物理的な故障や破損。iPhone のマイクが物理的に故障していたり、破損していると動画撮影時に音が記録されないことがあります。原因3、Bluetooth ヘッドセットまたはスピーカーが接続中。Bluetooth ヘッドセットやスピーカーが接続されていると、そのデバイスから音が出るよう設定されています。原因4、お休みモードになっている。iPhone のお休みモードは、設定時間内に通知音などが鳴らないようにする機能です。パート2、iPhone で撮った動画に音が出ない場合の対処法。対処法1、音量を調整し、音を確認する。まず、iPhone の音量が最大になっているか確認します。ボリューム調整ボタンを押して音量を上げ、もしすでに最大音量であれば、一度音量を下げてから再び上げてみてください。マナーモードやお休みモードがオンになっていないかも確認します。設定アプリを開き、サウンド&振動を選択して、これらのモードがオフになっていることで確認可能です。対処法に Bluetooth が接続されているかどうかを確認する。設定アプリを開き、Bluetooth を選択して接続されているデバイスがあるか確認します。もし接続されているデバイスがある場合、それをタップして接続を解除を選択します。対処法3、iOS を最新版にアップデートする。iOS のバージョンが古いと不具合やバグが発生することがあります。設定アプリを開き、一般を選択し、ソフトウェア、アップデートをタップして利用可能なアップデートがあるかどうかを確認しましょう。アップデートがある場合は、それをインストールして問題が解決するか確認します。パート3、iPhone の音が出ない動画を修復する方法。iPhone の音が出ない動画の原因がファイルの破損の場合、専門的な動画修復ソフト 4DDIG ファイルリペアで修復すれば音が出るようになる可能性があります。4DDIG ファイルリペア動画修復は簡単3ステップで高速かつ高確率で写真修復できるソフトです。MP4、MOV、MKV、M4V、3GP、3G2 などのさまざまなファイル形式を修復できます。4DDIG ファイルリペアをインストールし、起動します。プログラムのインターフェースで、ファイル修復の動画修復を選択します。ファイルを追加するをクリックします。破損した動画を追加したら、修復ボタンをクリックし、修復プロセスを開始します。修復完了後、動画をプレビューできます。動画修復に失敗した場合は、高度な修復機能を選択して、サンプルビデオを導入します。修復プロセスは自動的に前より深い修復を行います。プレビューしてエラーなく再生できるなら保存をクリックします。この動画がお役に立ちましたら、いいねとチャンネル登録をお願いします。また、何か質問があればコメント欄にてお知らせください。すぐに体験したい場合は、ぜひ動画説明欄のリンクをタップして試してみてください。ご視聴ありがとうございました。次回もお楽しみに。